アワープラネット TV の白石はじめです。愛媛県伊方町にある四国電力伊方原子力発電所2号機が先週13日運転を停止し定期点検に入りました。伊方原発では1号機3号機が定期点検に入ったまま再稼働していないため、現在四国電力のすべての原子力発電所は停止したことになります。これにより現在国内で稼働している原子力発電所は残り5基となっています。さて、先週番組で特集した脱原発世界会議、今日はまずこの模様からお伝えしましょう。原子力からの脱却をテーマに、およそ30カ国の専門家や市民が話し合う脱原発世界会議が14日と15日の2日間、横浜で開かれました。大切なものは僕たちの命ですか、それともお金ですか。僕は病気になりたくはありません。会議には欧州議会議員のレベッカ・ハルムズさんをはじめ著名人も多数参加し、来場者数は2日間で延べ1万1500人に上りました。また会期中に行われた会議の数は100以上に上り、1000人規模のシンポジウムのほか、福島の人の声を聞く福島の部屋や国会議員や自治体の首長による会議なども行われました。また14日にはおよそ5000人が参加して会場付近でデモ行進も行われました。いや、今年こそは絶対に原発再稼働させない、国民投票も実現させる。この会議の模様はアワープラネット TV などによって中継され、およそ10万人が視聴したとされています。放射能の度合いを見てですね、なんとか中間貯蔵施設を作れというよりもですね、そんなことやってる時間がないわけですから、避難をさせて安全なところに避難させるべきなんですよ。閉会にあたっては原発のない世界のための横浜宣言が読み上げられ、福島の被災者の権利や停止中の原発を再稼働しないことなどが確認されました。脱原発世界会議が日本だけじゃなく世界中で開かれて、でいろんな多くの方の認識が高まればいいと思いました。みんなで本当この思いを分かち合って、みんなでこう変えていけたらなって思いました。はい、実りの多い会議でした。では特集です。福島県郡山市で小中学生14人が郡山市に対して疎開を求めた福島集団疎開裁判をご存知でしょうか。今日はこの福島集団疎開裁判の原告弁護団からお二人の弁護士をお招きしてお話を伺います。まずはですね、弁護団長の、柳原俊夫弁護士です。どうぞよろしくお願いいたします。そして、もう一人、同じく弁護団の井戸健一弁護士です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、柳原弁護士は、普段は結構知的所有権などの弁護士、弁護をたくさんなさっていて、そして井戸弁護士はもともと去年の3月までは裁判官として、お勤めになられて、で在職中に日本で唯一、原発の差し止め裁判の判決を出したということで知られているということなんですけれども、今回ですね、福島集団疎開裁判というふうに、名称が通称で呼ばれていますけれども、その子どもたちが、より線量の低い地域での教育を求める裁判を、起こして戦っていると、そちらの方の弁護士さんを引き受けていらっしゃるんですけど、まだまだ知らない方がたくさんいらっしゃると思うんですが、どういう、申し立ての内容なのかというのをまずちょっと簡単に教えていただきたいんですけど、ちょっとここ概要がですねフリップにまとめられているんですけれども、郡山市は申し立てている子ども14人に対し50センチまたは1メートルの高さの空間線量が毎時 0.2 マイクロシーベルト以上の学校での教育活動を実施してはならないというような、ちょっと法律の言葉を簡単にしたんですけど、それでも難しいということで、これはどういった申し立ての内容になるんですか。ちょっと前を聞きますと
憲法はですね、子どもたちをその教育を子どもたちに教育をする権利を認めてまして、うん、その中身には安全な場所で教育をする権利が子どもたちに認められています。で、まあ、それは具体的には保障ので言えば、うん、年間1ミリシーベルト以下の環境で教育するということがですね、まあ、認められているというふうに考えていいと。なるほど。憲法で認められていることで考えると、はい、安全なところで教育を受ける権利があると。で、昨年5月27日に文科省も、それまで年間20ミリシーベルト以下なら教育 OK というですね、暫定措置を、まあ、事実上撤回して、はい、年1ミリシーベルト以下を目指すというふうに、まあ、表明したわけですが、5月27日ですね。はい、で、私どももそれが実際にですね、実施される様子を見守っていたんですが、現実には依然ですね、年間1ミリシーベルト以上の非常に危険な環境で子どもたちが教育を受けていると。で、その事態をですね、やっぱ改善する必要があるということで、それで、まあ、行政交渉等がですね、なかなか進展しないのを見てまして、でこれは司法による救済、言ってみれば人権の最後の砦である裁判所から、この救済をですね、出してもらおうということ で子どもたちが年間で1ミリシーベルト以下の安全な場所で教育を受けれるように、教育をしろということを、学校設置者である郡山市に、命じてもらうという、そういう裁判を申し立てたのがこの内容なんですね。つまりその毎時 0.2 マイクロシーベルトっていうのは年間に積算すると1ミリシーベルトになるということで、その郡山市に対してそれよりも低いところでの教育を求めている内容というふうに解釈してよろしいですかね。はい、なるほど。つまり、まあ、憲法の中で子どもたちがこう安全なところで学ばなきゃいけないのに、うん、そこがまあ非常に深刻な状態にあるということで、はい、起こした裁判ということなんですけれども、ちょうどその申し立てを行った日にですね、私もまあ郡山 その裁判所の方に行きまして、その原告のですね、お母さんにまあお話を伺ったので、ちょっとそちらのビデオをご覧いただきたいと思います。本日郡山市内に居住する小学生中学生14名の親の方々が、子どもが原発事故前 の、 安心して学校生活を送れるようにそういうことを願って原告になったんですけれども、最初息子に北海道の富良野にちょっと疎開してみないかって言ったんですけども、やっぱり友達もいないし一人で行くのは嫌だって言うんですよね、やっぱり自分だけっていうのは。もうせめて一言言って、国とかがここは住むのにちょっと適さないって言ってくれるだけでもだいぶ違うと思うんですけど、できたらコミュニティごと移動できるのとかが一番かなと思います。はい、これが申し立ての時に保護者の方がお話しされていた内容で、実際にちょっと久しぶりにこのビデオを見て思ったのは、今とあまり、まあ、状況変わってないなっていうようなことで、逆に言うとその、まあ、この裁判はずっと起こして、まあ、この間その年末にですね、まあちょうど12月26日 の、 そのまさに野田総理が令和停止の宣言をしたのと同じ日に、まあ、裁判所の判断が下って申し立て却下だったわけですけど、まあ、それをどう見るかというのはちょっとこの後に話していただくとして、この裁判を先ほどもおっしゃったように、まあ、憲法に照らしてみて、その1ミリシーベルトを上回るところで教育現場は、まあ、安全じゃないということなんですけど、実際にまあその、どうしてこの、まあ、その裁判を起こさなければならなかったのかということをですね、改めてちょっと整理してみたいんですけれども、井戸さんはまあ福島にというか郡山に、はい、まあ、この裁判がきっかけで行かれているというふうに思うんですけれども、今回こう保護者の方々と接したり、あるいはその今置かれている状況を含めてですね、この裁判の意味といいますか、どうしてこの裁判を、まあ、しなければならないというふうにお感じになっていらっしゃいますか。日本の法律では一般公衆に対して年1ミリシーベルト以上の被曝をさせてはならないというふうになっているんですよね。ところが文科省はいきなり20ミリシーベルトまで の、 その被曝を許容するという方針を出して、まあ、福島の親御さんたちは大変その不安な思いに駆られたんです。で、
まあ、そういう中で、まあ、これはその子どもを育てるような環境じゃないということで、あの条件の許す方は自主的に避難された、そういう方もたくさんおられますが、はい、しかしそのいくら不安に思ってもそれ自主的な避難ができるというのはやっぱり一部の限られた人であって、はい、多くの人はなかなか避難はできない。やはり親の仕事の問題、それからさらにその上のその おじいさんおばあさんを抱えているとかですね、いろんなその地域のしがらみとかそういうのがあって、そう簡単には避難はできない。やはりその行政が、それなりに支援をしてくれないと、避難はできないのに、一方でその行政は、100ミリシーベルトまでの被曝は安全である、今のその福島県の状況は全然問題がないんだっていうふうな宣伝をずっとする中で、子どももいくら親がいろんなことを進めても、他の友達が同じ今まで通り学校に通っているのに自分だけが避難するっていうのはやはりなかなかできない。先ほどのビデオにもありましたけど、そういう問題もありますね。そういう方多いですよね。はい。で、まあ、行政に対してもいろんな交渉はされたようですけれども、なかなかその拉致が開かないという中で、やはり司法、最後は司法に、まあ、救済を求めるしかないということだったわけですが、で、まあ、もう一つ付け加えたいのは、結局これは民事裁判なので、本来私たちの思いとしては集団避難、はい、全員とか、あるいはその希望者全員とかですね、そういう形で、子どもたちを避難させるべき環境だとは思ってますが、民事裁判ですからあくまで個人の権利救済を目的としているので、申し立てている内容はその申し立てた14人の子どもたちを、まあ、避難させてくれという、そういうことを申し立ててます。ただ、もしそれで、その申し立てを認める決定が出れば、郡山市もじゃあ14人だけ避難させるということではおそらく済まないと思うので、それが集団避難につながっていくだろうという期待はしてますが、裁判で求めたのはあくまで14人の避難だけであるということは、まあ大事なポイントだと思ってます、はい、なるほど。柳原さんは、まあ、今回ですね、この間半年ぐらいありまして、処分申請ということで、まあ、迅速な判断を求める形でスタートしたんですけれども、先ほどおっしゃったように、申し立てしたときにはすごい強い思いがあってスタートしたと思うんですけれども、実際にその、現状というか、その例えばこちらの方のデータではその弁護団の試算によると、福島県の、当時の状態ですけれども、小中学校266校のうち年間の、積算線量が1ミリシーベルトを超えないのは5校だけというふうに最初におっしゃっていて、その後ね、除染とか学校だけは結構割と実はこの間どんどん下げるように除染はしているとはいえ、環境そのものっていうのはずっと高い状態が続いているんですけれども、いろんなデータ集められたりして裁判戦ってらっしゃったと思うんですけど、どういった現状にあるというふうに考えていらっしゃいますか。ちょっとね、はい、こちらにその皆さんのその弁護団の方でまとめられたフリップがあるんですけど、これはどういうふうに見ればよろしいんですか。これは8月末に文科省が発表した、福島県、あるいはこれ郡山市ですけども、土壌汚染、セシウムの土壌汚染のデータ、あるいは空間線量のデータ、これは去年の6月7月の頃のデータなんですけども、でこのデータをですね、私どもはそのチェルノブイリの場合にその避難基準がロシア、ベラルーシ、ウクライナで避難基準が作られてまして、その避難基準をもしこの福島のこの場合は郡山ですけども当てはめたら一体どうなんだろうかということをですね、検討したマップで、具体的には、そのここは郡山市の中心街で今回の裁判を起こした子どもたちが通う学校がみんなあるんですが、赤い丸点のはですね、住民、チェルノブイリで言えば住民は強制的に避難しなきゃならないと、ここに住んでいてはいけないというですね、移住義務地域というに該当する地域です。これは年5ミリシーベルト以上の、はい、その空間線量があるところで、で一つだけ黄色いですねところがあって、これは移住権利といって、はい、どうしてもいたかったらいてもいいけども、危険だから、移住した場合にはそのいろんな保障をするよというですね、移住権利地域が1箇所あるだけで、
これは年1ミリシーベルトから5ミリシーベルトまでの空間占領の地域ですが、これは1箇所だけで、あとの全部が強制的にそのここにそのいてはいけないというので強制的に移住する義務を負うような地域、そういうところで子どもたちは教育を受けているということが判明したので、まあチェルノブイリ基準、これはもう日本よりはずっと人権のですね保障もですね弱い薄い国ですらこういう保障を取っているんだから、ましてやその日本がですねこれ以上の措置を取るべきであるということで、ですね私どもは郡山市の子どもたちはもう強制的に移住する義務のある地域に住んでいることはもう疎開することがもう必要だということはですね、もうこれを見ても明らかだというふうにまあ考えておりました、うん。まあ赤いところがそのもしチェルノブイリだと、チェルノブイリの場合ね、この強制移住も含めて移住基準が確実に実行されたのは5年後というふうに言われていますけれども、いずれにしてもその現在でもその移住しているような方がいるような地域と同じような占領がある場所に今住んでいるっていうことになるっていうことで、まあこういった裁判をなさってきたということなんですが、まあ実はそのさっきもお話した通りに12月のですね16日の日に裁判の判断が下りまして、まあ申し立てをまあ却下したということなんですけれども、まあ、この裁判は当初からですねいろいろまあこれが裁判で戦えるのかということも含めてですね弁護団の方で今さまざま検討されてきたと思うんですけれども、今回その裁判のね判断の内容を含めてですね井戸さん、半年経て裁判所の判断をどういうふうに見られましたでしょうか。その裁判所の判断の内容というのはちょっとね先ほど柳原さんはその判決そのものをお持ちになってましたけれども、今回の決定の骨子はですねまず私どもが求めたのはさっき申し上げたように14人の子どもたちを避難させることだけなんです、裁判で求めたのはね、はい。ところが裁判所はこれは事実上郡山市の3万人の子どもたち、児童生徒引き続き郡山で勉強したいと言ってる児童生徒も強制的に移住させる、避難させることを求めるものだというふうに見なしてしまって、だからその必要性は非常に高い、その子どもたちの健康に与えるリスクが非常に切迫している場合でないとこの申し立ては認められないという、そういうハードルを一気に上げてしまってですね、で子どもたちに対する健康のリスクを否定はしてないんですけれども、はい、しかし、そのリスクっていうのはそれだけの切迫したものではないということで却下という結論を導いてるんです、で感想ですけど、私はこの裁判非常に難しい裁判だったと思ってましたが、そもそもそのこういう申し立てが、こういう行政に対してこういう措置を求める申し立てが民事の裁判でできるのかという問題、それから、子どもたちに、郡山市に対してこういう措置を求める権利があるのかという問題、そういう前提のそのところで、却下される恐れはあると思ってました。しかしつまり整理すると そもそもこの裁判を申し立てて、すぐにこう判断できないというふうに言われる可能性もあったということなんですか。そうです、もう最初のところで門前払い却下されるリスクはあると思ってました、ところが裁判所はそれはしないで実態的な審理に入りました。でどれだけその子どもたちに健康被害のリスクがあるかという審理に入りました。でそれについてはですね、私どもは相当 そのレベル の, 密度の濃い立証をしたと思ってます、学者の方々にもいろんな意見書を出していただきました。それに対して郡山市の方は、中身についてはほとんど反論もしなかったので、だから裁判所が中身の判断に入ればまず負けるはずはないと思ってました。なるほど、はい。ところが結果は中身の判断に入ったんだけれども、そこでその想像もしてなかったような高いハードルを設けてですね、で却下という結論になってしまったと、そういうことです。14人が申し立てたんですけれども、その判決は全員を疎開できないからっていう、全然
素人目に見ても不思議な判決なんですけど、こういう、まあ、ケースというか、そもそもそういうのはありなのかということとですね、なんでそういう結論になったというふうに元裁判官 その、井戸さんはお感じになっていらっしゃいますか。審理の経過を見ていて、裁判所はそれなりに真摯にこの事件に取り組んで、おられたというふうにな印象を受けてます、はい、だから最初から結論を出してて、うん、そのまあ陸続きをしているわけではないと思うんですが、したがって裁判所も迷いはあったと思うんだけれども、うん、まあ、最後やっぱりどうしても踏み切れなかった、うん、でその踏み切れなかった時に、じゃあ健康被害がないということでは切れないので、うん、却下できないので、健康被害はあるけれども、その求められる水準に達してないというそのハードルを高くする必要があったので、うん、こういう理屈を立てざるを得なかったのかなと、うん、でやはり踏み超えることができなかったのはですね、国がもう20ミリシーベルトまでの被爆はさせると、福島県の人たちにそういう方針をもうこの間ずっと明確にしてきてますので、これでその申し立て認めたら、もう国のその、まあ、国策ですよね、うん、それにもう真っ向から反するような内容になるので、やはり踏み超えることができなかったのかなという、うん、そういう印象ですね。まあ、国策って言っても三権分立で考えると、もうちょっとなんかそれこそ国策の原発を止めてきた井戸さんを隣にしてると思うんですけど、柳原さんはこの判決をどういうふうに受け止められましたか。まあ、もうちょっと開いた口が塞がらなかったんですけども例えばその判決の中で20ミリシーベルトをですね、文科省が言ってるっていうくだりがあるんですけども、それはその4月の時に20ミリシーベルトで以下だったらいいんだというですね、その声明を取り上げてるんですが、実は文科省自体は 翌月福島県の子ども親御さんたちの抗議を受けて、それを事実上撤回して年1ミリシーベルト以下に目指すというふうに撤回したにもかかわらず、それが行政だったんですけども、その行政が撤回せざるを得なかったことを裁判所は、いや撤回前の20ミリシーベルトでいいんだということをですね、むしろ判決の理由に使ってて、行政の墨付きじゃなくて行政ができなかったことを司法がむしろ率先してですね、その主張しているというような、なんか、ちょっともうあと100ミリシーベルトのことをですね取り上げてて、と言いますのは今回7つの学校の中では年間20ミリシーベルトを超える学校がいくつかありまして、単に20ミリシーベルト以下だったらいいんだったら、この申し立ては却下にならないんですね。で全部却下するためには、その20ミリシーベルトを超える学校もですね、やっぱりその、切迫した危険はないという必要があると、そのための理屈はもうその20ミリシーベルト問題では決着つかないんで、100ミリシーベルトを持ってきたわけですね。でそれなんかも、私どもやっぱり100ミリシーベルト以下だったら問題ないっていうのは大問題だと思っているので、もしそれが裁判の争点だったら、もうとことんですね審理の中で議論するんだけども、うん、それについては裁判所は一回も質問もなければ、はい、被告の郡山氏も全然問題しなかった、もう寝耳に水のですね、議論が急に判決の中で出てきて、100ミリシーベルト以下は、特にその、障害があるという、まあ、証拠がないっていうことを理由に、今回は20ミリシーベルトを超えた学校もですね、それは100ミリシーベルト以上になってないから、結局まあその切迫した危険はないんだというふうに、まあ、そういうところもですね、まあ、ほとんどまともな審理をしないで不意打ちの判決をするという印象がありまして、もうそれはなんか何で半年間もこんだけ議論したのかわからないというですね、ちょっともう言葉が失うというのが正直なところですね。今まあより、まあ、強い感じで柳原さんがおっしゃっていて、これね井戸さん、まあ、司法っていうと、まあ、昨日も先週もですね、まあ、ちょっと JR 西日本の事故 のものとかもあって、なかなかこう今司法に対してこう信頼というのがかなりこう、まあ、原発ももちろんそうなんですけれども揺らいでいるというか、何かこう市民の味方じゃないんじゃないかっていうようなイメージもこう出てきてしまってるんですけれども、これなんかもうちょっとその例えばさっき井戸さんがこう出し切れなかったっていうふうにおっしゃったんですけれども、そこのところっていうのはやっぱり非常にこう課題と感じてるんですけど、何かこう井戸さんとしてはこうなんていうか、まあ、改革じゃないですけど、これっていうのは現状を変えたり、あるいはこの判決自体もね、なんかこうまあ柳原さんもおっしゃってた通りに、まあ、議論はねきちんとそのある程度受け止めてたというふうに井戸さんもおっしゃってるんですけれども、何かもしそれができない要因があるとしたら、まあ、どういったものがあるのかなというふうに思うんですけれども、
まあ、それはその個々の裁判官の判断なのでなかなかわからないんですけど、まあ、柳原さんなどはあの外部的な圧力があったんじゃないかというんですけども、私はそれはないと思う。あくまでやっぱり裁判官の個人の判断だと思うんですが、ただこの決定を見てもやっぱり何か引き受けすぎてるのかなという、それ任用決定を出したら結局郡山市はもう 3万人の子どもたちを避難させなきゃいけないことになって、まあ、大変なことになると、それの責任をじゃあ自分たちが負えるのかみたいなね、そういうなんか責任を負いすぎてるのかな。しかし裁判官がすべきことは14人の子どもたちに健康のリスクがあるから避難させてくれと言われ求められてるわけだから、それだけ考えてそれだけ判断すればいいのであって、じゃあその後それを受けた行政がどう対応するのかというのは、それは行政が考えてできる限りのことをするだけのことであって、そこまで司法が責任を負う必要はないんですよね。だから政治的にもある種なりすぎているというか、もっとドライに出せばもうちょっとシンプルだったのにということになるんですかね。そうなんですよ。例えば原発を止めるんだって、それはその日本の原子力政策を否定するわけじゃなくて、運転するならもうちょっと安全な対策を取ってから運転してくださいと言ってるだけのことなんですね。しかしその原発を止めたらなんか日本の原子力政策を全部否定するかのごとき考えになってしまうと、もう動けなくなってしまう。なんか裁判官の発想の中でそういうものがあるのかなって感じがします。柳原さん、今回ね、こういうような結果ではあったんですけれども、この後その実際こうどういった、今年末に公告はされているわけですけれども、今後どういった動きをされていく予定なんでしょうか。隣にいらっしゃる井戸さんがかつてその歯科原発判決で差し止めをですね、判決書くときに、自分はその、いわゆる多くの市民のですね、サイレントマジョリティというか、その声というかその思いを非常に大事にしてやってきたんだと。でそれのやっぱりその、支持とか支援なしにはこういう判決書けないと。で私どもも今回ですね、そのこれはやっぱ社会的影響大きい、14人の子どもとはいえですね、影響大きい判決なんで、社会的なやっぱりその支持のがあって初めて裁判所もこういう判決書けると思って、でそれを取り組んできたんですが、結果的にはまだ十分なですね、大きな市民の声をその裁判所に届けられなかったという反省がありまして、やっぱそれをもっとその分かりやすく明快にですね、裁判所にメッセージ届けようというので、それで世界市民法廷をこれからですね、我々の手で開いて、でこの裁判を支持する多くの市民がいることをですね、裁判所世論にアピールして、もう一回出直しをしたいというふうに考えています。分かりました。まだまだ、知らない方も多くて、でこの、裁判って初めて、子どもの被爆をテーマにした裁判ですので、今後もぜひ注目をしていただいて、ホームページにかなり細かい資料が載っているので見ていただくのがいいのかなと思います。今日は二方どうもありがとうございました。ありがとうございました。